親がいなくなっちゃったのかな。なんか食ってる。あれ何食ってんの？か？我に帰っていないとかないんだね。何を能力が来たり。すごい抱っこしたいね。うん。親のミニバージョンになってる。これ色が違うのってでも何なんだこれ。でもね、あの絵こうくっついてってんだよね。親がいなくなっちゃったのかな。来たの来たの。こんな来たの。こっち今来てんの？向かってきてる。こんな近くまで来たの。お母さんとそんなに変わらない。いや、警戒心ないね。で、あっちにいるカルガモの親子は、1羽しかねいないんですけどね、無事に育ってますね。この前よりちょっと一回り大きくなってますね。またね。その奥にカルガモのサワの親子。よかったよかった。その奥。向こうにもいましたね。野鳥の親子たちがね、安心して暮らせる環境っていうのはやっぱいいですね。